皆さんこんばんは。 NF 将棋の時間がやってまいりました。本日は千駄ヶ谷夜釣り杯段位戦です。本日の対局は田中裕介四段、映像作家、1978年生まれ、キャビア所属。秀逸なデザインセンスと映像制作のスキルに遊び心を加味した独創性を武器に多くの話題作を手掛ける。 CM やミュージックビデオの映像演出を基軸に、グラフィックデザイン、アートディレクション、舞台演出など、その活動の幅は多岐にわたる。対しまして吉田優二四段、アートディレクター。1980年生まれ。広告、CD ジャケット、ミュージックビデオ、装丁など幅広く活動中。2014年にはラフォーレミュージアムにて初の個展を開催。主な仕事にラフォーレ原宿、木村カエラやチャラ、最近では星野源、Perfumeの CD アートワーク等のデザインを担当している。それでは山口一郎七段、今回の対局の見どころを教えてください。はい、本日の対局はですね、映像ディレクターの田中裕介四段と、はい、アートディレクターの吉田優二四段、はい、ということで、アートディレクター対映像ディレクターの対局になるわけですね。なるほど。で、田中裕介四段はサカナクションのね、ミュージックビデオもやってくださってますし、サカナクションのビジュアルをいろいろやってくださってると、で、吉田優二四段は最近だったPerfumeとかですね、はい、星野さんとかイケイケの方ですから、イケイケです。このイケイケの2人がね、今日戦うということで、はい、どういう対局になるか非常に師匠もね、はい、楽しみです。楽しみです。それでは本日のミュージシャンを見ていきましょう。はい、まあ、キャリーちゃんはちょっとこれ分かりやすいんじゃないですかね。確かに結構飛んでる子とかが出てくるとキャリーちゃんっていうのがあるんじゃないですかね、はい、あとハンニャ、はい、ハンニャもヒップホップなんでね、分かりやすいんじゃないかなと思います、うんうん、あと安室奈美恵さん、はい、安室奈美恵さんはね、どうですかね、結構コンサバ、コンサバっぽい人が多いのかな、ダンサー系かな。そうですね、昔の安室さんを好きか今の安室さんが好きか、なるほどね、全然違うかもしれないです。あ、そうかもしれない。あとカナブーンね、はい、カナブーンはこれロックバンドなんでね、うん、結構、まあ、カジュアルよりもちょっと尖った感じかなになるんじゃないかなと。なるほど。で、これチューブ、はい、チューブいるんだね、はい、今回はモード学園の学生さんたちなんですね。ありがとうございます。モード学園の学生さんチューブ好きって結構お母さんの影響とかだと思うけども、うん、はい、これもね、結構カジュアルめが多いんじゃないかなと思いますね。そして椎名林檎、はい、アムロナミエ、ブリトニー、椎名林檎、この辺がね、結構当てるのが難しいんじゃないかと思いますね。そしてサカナクション、はい、サカナクションをかぶるとしたらカナブーン、セカオワとかになると思うんですけど、そうですね、今日はでもね、結構今までに比べるとバラエティがこう飛んでるんでね、分かりやすいんじゃないかなと、うん、師匠思いますよ。確かに、まあ、これね、もう試合が長引くようだとね、はい、もう今日の対局者2人はね、はい、4段から下がるぐらい、3段になっちゃうぐらいだと。頑張ってほしいですね。頑張ってほしいですね。だからね、それではまあこうグダグダ喋っててもしょうがないんでね、はい、早速対局行ってみましょう。先手田中裕介。来ましたね。これ髪ウィッピンクでウィッグですね、はい、でアロハシャツにサングラスで、ちょっと太めのパンツですね、で、はい、サンダルピンク、これ髪に合わせてるんですね、はい、これはこれとかこれの感じですよね、うん、はい、そうですね、これかこれな感じしますけど、でもなんかこれもある、はい、私も感じました。アロハでこれとかもね、なるほど、いきなりあるかもしれない。わかります、それはすごく、うん、このどっちかじゃないかなと思うけどね、史上的に奇抜ですしね、うん、これどう読むか、田中裕介、はい、8、7、6。先手田中裕介、世界の終わり。世界の終わりできましたね、はい、これ僕こっちで来るかなと思ったんですけど、これを世界の終わりと読んだのは、こうパンツかな、こっちだとね、やっぱりこうスカートなんじゃないかなと。あ、確かに、うん、そういうところだったんじゃないかなと思うけども、はい、これに対して
吉田優にどれを選ぶか。9、8、7。後手吉田優に世界の終わり。いきなりどこまで来ましたね。吉田優にすごい、はい、一発目から私もセカワと思ったのと、うん、別にどういきなり道後間とかも番組的なこと気にしないと早いですね早いですね、はい、まあ、でもその辺これだと思ったんでしょうね、はい、力強くこれをさせてきたんで、でもねこれってこともある気がするんですけどね、これでもちょっと回答楽しみですね、回答見てみましょう、はい、回答椎名林檎。これは師匠の読み通りでした。師匠もねこ3つのどれかかなと思ったけども、はい、これでも一番ちょっと違いましたね。ただ椎名さんよくウィッグをかぶってらっしゃる。あ、そうだね、そう言われたらそうだわ、はい、あ、でもこれ椎名林檎読むの難しいね。難しいですね、これね、勝負難しいですね。これやっぱり先手のね田中裕介のセカオワにやっぱり引っ張られたということですよ、吉田にもね、はい、ちなみにね田中裕介監督はね、はい、ハーフ好きですから、うん、基本的にハーフの女の子が好きで、もうハーフの女の子が現れるとちょっとこうドキドキするらしいからね、今日もこの写真の中にハーフの子が出てきたらね楽しみですね。楽しみです、楽しみですよ、はい、それでは次のカードいってみましょう、はい、先手吉田優に。来ましたね、はい、これはこれ、あー確かにか、これですよね。これはでもないですか、これはない気がするな、うん、これかこれじゃない、あるとしたらこれ、あ、うん、ちょっとライト、ちょっと年上の彼氏がいてこれとかっていう彼氏これ好きみたいな感じ、綺麗な人ですね、はい、うん、これ吉田優にどう読むか。10秒9、あとディレクター8、どう読むでしょう、はい、7。先手吉田優にブリトニー・スピアーズ。まあこっち行きましたね、うん、まあ多分ねこれをブリトニーと読んだのはポーズかな、でこうやっぱりこうやっぱりね腰に手を当ててるでしょ、はい、足こう前に出してちょっとこう右肩上がってるのね、こう、はい、こう上がってる感じは多分こうブリトニーかなと思う。なるほど、うん、こっちだとねもう少しリラックスするかなと思う。確かに、うん、もうすごいこう演出してるからさすがですね吉田優に、はい、アートディレクター的目線でね、そう演出的なとこを見たのかもね。なるほど、さすがですね吉田優にちゃんね、こう見えても実家住まいですから、僕と同じ年齢なんですけどね、まだ実家出たことないらしいんですよ。さすがそういった部分でもねこう余裕がある、あ、うん、余裕があるところでねこう演出的なとこにも目がいったんだと思って、余裕、じゃあこれ田中裕介、ハーフ好きの田中裕介監督、はい、どれを指すでしょうね。7、6。後手田中裕介チューブ。チューブできた。これはどう読んだ、年上の彼氏的な、氏お父さん的な、あ、海が好きっていうのかな、この色で。なるほど、うん、この服の色、海チューブになったのかもね。単純ですねそういう読みだったら単純ですね。これでもね、これだったらすごいですよ、はい、これだったらすごい、強いですね、うん、じゃあ回答見てみましょう、はい、回答ブリトニー・スピアーズ。来ましたね、ストレートにブリトニー・スピアーズ、はい、吉田優に一緒、さすがです、さすがですね